Amazon より10号50メートル巻きのテグスのご注文をいただきました。10号は太さが 0.522 ミリになります。価格は税込みで150円です。釣り具ネットでは他にも様々な号数のテグスを取り扱っております。詳しくは釣り具 NET 釣り具ネットで検索してください。よろしくお願いします。